はい、どうもともやんです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今ねともやんが手に持ってるマシンなんですけども、こちら、先日ね公開いたしましたイージータイプのですね2020年ノーカット版っていうやつですね。完全ノーカット版っていう2時間ぐらいの動画をちょっとねアップさせていただいたんですけども、その時に作りましたイージータイプですね、こちらね、これを今手に取ってます。その前回アップした、2時間のね長編動画、本当にね長い時間ちょっとねかかって、撮影からアップロードまでめっちゃ時間かかって、多分12時間ぐらいかかって、いや編集も入れたら10もっとかかりますね、15時間ぐらいかかってようやくちょっとアップロードできたんですけども、まあ概要欄にね、そちらのリンクもちょっと貼っときますんで、その時に作ったマシンですね、こちらがね。で、ホイールをですねちょっと台形ホイールに変えてます。それとですね今モーターをですね、これトルクチューンモーター掘り込んでますよ。はい。で、A パーツはねちょっと黒に変更してます。前回はね赤の A パーツを使ってたんですけども、ちょっと黒に変更してます。で後ろねこんな感じでね前後にちょっとね取り付けてますよ。よいしょ。でこれでね今回何をするんかって言ったらですね、これにねちょっとタイヤを入れていこうと思います。よいしょよいしょ。まずね後ろタイヤ入れましたよね。なんやねんって思うかもわからないですけども、スパイクタイヤですね。はい。さあフロントもちょっと入れていきたいと思います。一体何が始まるねみたいなね感じやと思いますけども、はい、こんな感じですね。スパイクタイヤを履かしてみました。うん、いいですね。はい。それでですね、次ですねボディをちょっとねつけたいと思います。でともやんがつけるボディはこちらね、懐かしのホットショットですね。ホットショットですね。はい。こちらですね、もともと MS シャーシにねついてるボディなんですけども、 MA シャーシにつけようと思った場合、ここだけね、特にね TTMA につけようと思ったらここだけこう丸くね両側だけちょっとカットしていただいたら普通に MA シャーシに乗っかります。はい、こんな感じですね。はい、かっこいいっすねホットショットね。これねリアちょうどねここねちょうどね当たらないように、干渉しないように、フックとね干渉しないようにこうやってねここねカットしてます。上手にね。でフロントは全然問題ないです。ここね何もしなくてもフロントは全然問題ないですね。どうですかこれ、かっこいいっすね。うん、動きもねしなやかでいいですよね。でね、ともやんね実はですね小学校5年生の時やったかな、4年生の時か5年生の時にですね、テレビ大阪でですねタミヤさんの RC カーグランプリっていうのをねずっと見てたんですよ。めちゃくちゃ好きでね、それで RC カーにですねハマりまして、でお年玉とかめっちゃ貯めてですね頑張って RC カー買うぞーってなったんですけども、このホットショットっていうのが当時ね2万プロポもねバッテリーも全部ついてですね2万5000か2万8000ぐらいしとったんかな。うん、まだともやんが何歳や、10歳ぐらいの時ですね。うん、なんで今から35年ぐらい前ですか、2万円超えとったんですよ。2万5000ぐらいだったと思うんですけど、でねそれが買えなくてね、なんぼあれしてもねやっぱり親もね出してくれないし、でともやんのね周りの友達って言ったらですね結構ねお医者さんの息子とかね弁護士さんの息子とかね金持ちが多かったんですよ。
その当時ね、周りおった人たちがね、ならみんな買ってもらってんねんね。でホットショット持ってる子もおったし、でその当時あの新しく出たブーメランですね、ブーメランっていうのが新しく新発売されたような時代やったんですよ。で大ブームになってみんなブーメラン持ってたみたいな感じで、でトモヤンだけねお金なかったから持ってなかったんですよ。でもね、なんとか2万円まで貯めることができまして、で2万円貯めて、2万円で何が買えるかなって思って行った時にファルコンっていうのが出たんですよ。うん、4駆じゃないですよ、あれ4駆じゃなかったと思うんですけど、ファルコンっていうのがあったんで、トモヤンはファルコンを買って、それをね、改造してですね、RC カーグランプリに出たことがあるんです。1回2回かな、地元のそのね予選みたいなのに出たことあるんですけど、まあその時にね惨敗しまして、 RC カーむちゃくちゃ難しいなとか言って思っとったらですよ、このホットショットが出たんですね。しかもこのミニ四駆になって出たんですよ。当時700円か800円かなんかそんなやったと思うんですけども、それはもう大喜びでね、飛びつきましたね。もうすぐ買いました、これというかね、本当に、うん、その時のなんていうのかな、喜びっていう、もうすごかったですね。で今回ね、懐かしくね、そんな昔のことを思い出しながらね、ちょっとねホットショットを作ってみました。でなんでね今回こんなホットショットを作ったかって言いますとですね、このイージータイプね、あのまあ何よまあまあ動画の撮影のために作ったんですよ。長編動画をね撮影するために作って、あと別に使い道ないなって考えた時に、よく考えたらですよ、サスペンションイコールオフロードカーがね似合うんじゃないかなみたいな、そんなんがこうまあふっとこう頭にね思い浮かんだんですよ。でオフロードカーって言ったら、トモヤンが思いつくオフロードカーって言ったらホットショットなんですよ。うん、もうこれが真っ先に、思い浮かびますね。うん、で、たまたまね、トモヤンこのホットショットのボディ持ってたんです。うん、なんかどっかからもらったんですね、昔に。何年前かな、もうかなり前ですよ。かなり前にこのホットショットのミニ四駆をもらったんですよ、知り合いからね。うん、でボディは持ってたんで、でちょっと乗せてみたらぴったり合いましたみたいな、そんな話なんですけども、うん、でこれ組んでどうすんねん、あとどうすんねんみたいな感じなんですけども、まあこうやって皆さんにこうやって見せびらかしてるだけやったら面白くないので、この後ねちょっとね息子と走らせに行きたいと思います。ちょっとねしばらくね、自粛でですね、息子も小学校ずっとお休みで、あんまり運動もしてないんで、だいぶ運動不足になってるんですね。ですので後でちょっと人気の少ない公園もしくはなんかグラウンドみたいなところで、このね、イージータイプのホットショット走らせたいかなと思います。かっこいいっすよねこれ。これポリカボディでやったらもっとねいいんやけども、もっと丁寧にこれ色塗ったらもっとかっこいいと思うんですけどね。うん、まあまあちょっとねそこはともやあんまり色塗りね得意じゃないんですよね。はい、まあこんな感じでね、ちょっとね走行シーンをねちょっと撮りに行こうかなと思います。はいはい、ちょっとね走らせる前にね大事なことを忘れてました。その大事なことって言ったらですね、オフロードで走らそうと思ったら、砂ですね、砂とか小石が中に入ってしまってですね、ギアにね絡んでくるんですよ。これはね小学校の時に経験済みです。でどこをどうするんかって言ったら、この穴ですね、とりあえず裏側のこの穴という穴をですね、ちょっとねタミヤのマルチテープですかね、それを貼って砂が入らないようにしていきたいと思います。でこの辺の空洞はちょっとしゃあないかなと思いますね。とりあえずね裏ちょっとねマルチテープですね使ってちょっとね穴を埋めていきたいと思います。使うのはこれね、
ちょっとね、このオレンジのね、マルチテープ買ったのはいいんですけど、あんまり使い道ないんですよね。ともやん、だいたい黒か青ですかね。うん。で、まあたまに赤も使いますけども、まあそんなに、オレンジはそんなに使わなかったな。なんでかって言ったらですね、薄いんですよ、これ。なんかね、すごく薄い。うん。半分透けて見えるみたいな感じなんですよね。もうちょっとね、分厚かったらいいんですけども。あ、ちょっと長すぎたな。ここね、ちょっとここで、真ん中で貼ろうかな。もう一つこっちでいこうかな。うん。穴をね、一個ずつ塞ごうかなと思ったんですけども、とりあえず全部これ横に一本にちょっと行ってみましょうか。まず一箇所行って、ここからね、まだここの隙間から入ってきそうなので、もう一発ちょっと行きたいと思います。よいしょ。これね、本当にね、しっかりやっとかんとね、だんだんギアにね、石みたい、小石とかね、そんなんが詰まってね、噛んでしまって動かなくなるんですよね。うん、モーター焼けてしまいますからね、そうなったらね、なんか。よいしょ。小学校の時にね、何台か壊したことありますよ。なんで途中で止まるのかっていうのが全くわからなくてですね。で、後で家帰って開けてみたらですね、モーター周り砂まみれでね、回らなくなってたみたいな感じですね。よいしょ。でもこれあんまりね、穴という穴を塞いでしまうと、モーターとか電池の熱ですか？電池じゃないな、モーターの熱か。を、まあまあ、逃がす穴がなくなってしまうんかな。よいしょ。すぐね、モーターが熱くなってしまうんですね。これでいいかな。ちょっと怪しいけど、まあこんな感じですね。今度は、フロント側ちょっと行ってみたいと思いますね。セロテープでね、やってもいいんですけど、なんかこのね、タミヤさんのこのマルチテープの方が頑丈なんですよね。すごくこれ強いですよね、このテープ。なかなか破れへんからいいと思います。これも横にかかっちゃってもいいかな。ここは横は折り込んでいこうかな。こんな感じで、ちょっと薄いけど大丈夫と思います。で、あとここですね。よいしょ。これね、ほんまにオフロードあんまり走らせる人あんまりね、見ないんですけども、このね、普通のミニ四駆の場合はね、あれ何でしたっけね、ワイルドミニ四駆でしたっけ。うちもマンモスダンプがあるんですけど、うん、あれやったらね、全然走らしても、問題ないんですけどね。普通のミニ四駆はやばいですね。オフロードで走らしたらね。経験ある人います？オフロードで。よいしょ。まあ今はね、ほんまにちゃんとしたコースがあるんですけど、当時ね、小学校の時に初めてミニ四駆が出た時ってコースがなかったんですよね、確か。で、このスパイクタイヤばっかりやったんですよ。だから外で走らす以外なかったみたいな感じだったんでね。はい。まあ、こんな感じかな。喋りながらね、ささーっとやってみましたけども、こんな感じでちょっと穴という穴を塞いでます。はい。これでね、ちょっとね、息子のね、運動不足解消にですね、ちょっとお外で走らせてみたいと思います。はい。はい。ちょっとね、太陽の下でね、ミニ四駆走らせてみたいと思います。いくよ。早い。あ、こっち向けて走らせて。めちゃくちゃ早いっすね。おお、なんじゃなんじゃなんじゃ、どないなっとんそれ。やっぱりコースないとあかんねんで。おー、来た。あらら。ちょっとここはあれかな。じゃあ芝生。芝生？うん。んなら、そっから芝生に向かって、下から走らせてみて。
走らない。何それ、芝生は走らへんやろ。上から下ろすの、やっぱり子供の発想はちゃいますね。一体半分転がって降りてくるような感じでしょうか。芝生はダメでしょう。うわお、みっくんどっか行ってまいようで。あらら、ストップストップ。なんや今の、なんや今のな、おかしい。見せて。ちょっとだけ聞かなくなったね。はいどうぞ。お、突然曲がる。意外と走りますね、芝生でも。こっち戻ってきてよ。なんかね、ミニ四駆に振り回されてますね。これオフロードって言うんだろうかみたいなね、芝生ですね。ちょっとね、グランドのところが今ちょっと他の子供たちが遊んでるんで邪魔になるからね、走らせることができないんですけども、まあこれはこれでいいんじゃないでしょうか。すごい、開いた。ちょっと見せて。どう、汚れ具合どう、これ。大丈夫。早い早い早い、無理無理無理。だいぶでもこれ汚れとうよな。もう一回行く。あ、行く。はい、早いな。でもトルクチューン早いですね。なかなかノーマルやったら全然進まへんやろな多分。ダメやん、そっちなんかラフやね、ラフ。こっち向いてきてよ。こっち向いてきてよ。もうでも電池がへたってきよんかな。なんか勢いがなくなってきましたね。でもたまにはいいですね、こういう青空の下でね、ミニ四駆走らせるのも。小学校の時こんなんしてましたからね、運動場で集まってね、ラジコン走らして、でラジコンのバッテリー切れたらミニ四駆走らしてね。懐かしいです、そういうのをね思い出します。はい戻ってきて。だいぶスピード追ってきましたね。はい、おもういいよ、そろそろ。はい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 、はい終了。あら、はい終了。切ってください。もう一回切ってください。はい、もうええやろ。もう今度ちょっとあの運動場行こうよ。開いたら、あっちや。うわドロドロなってきましたね。どこ。あお。はい、じゃあまた後でね。はい、これどうなった。はい、こういうところは、おお来るか、あかん、あおお。ストップ。なんやあれ。やっぱりこういう滑り台やったらやりますよね、どうしても子供はね。おお来るか、惜しい、来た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 。はい来ました。相当これ砂噛んでるな、ものすごい音しとるわ。はい、ちょっとスイッチ入れて、最後にねこの直線を息子とね、ホットショットと競争してみます。はい、貸してそれ、はい、スイッチ入れて貸して、
なんかすごい音です。行きますよ。レディーゴー。おお、早い早い。あらら、トルクチューン早いな。やっぱりミニ四駆はコースがないとダメですね。ごっつ元気やな。ずっとね、学校休んでるだけあって体力有り余ってますね。ずっと走り回ってます。はい、ということでね、今自宅に戻ってまいりました。これね、ほんまなんかステッカーもガリガリになりましたね。1回か2回走らせただけでね、ガリガリになりましたね。なかなかね、ちょっとね、グラウンドの方が子供たちがいっぱいでですね、空いてなくてですね、オフロードっていうオフロードをね、走らせることができなかったんですけども、まあまあ子供がね楽しんでくれたんで、まあ智也もねちょっと楽しみましたんで、それはそれで良かったかなと思います。まあね、視聴者さんはねちょっと 退屈な動画やったかもわからないですけどもね。はい、ということでね、これちょっと開けてみましょうか。どんだけ汚れるんかっていうね、これもうほこりまみれですね。結構ね、これしっかり養生したんですけども、こんだけじゃやっぱダメみたいですね。で、走らしてるとですね、だんだんね、ギアの音がだんだんなんか大きくなってきましたよね。ガリガリガリみたいなね。でよく見たらですね、ここらね、砂噛んでますね。砂が噛んでますね、本当に。もうここ引っかかって回らないですね、これ。これね。うん。ちょっとこれカウンターギア取ってみるか。もうコテコテやね。コテコテですわ、この中とかね。うん。よいしょ。そんなにね、オフロードっていうオフロード走らせてないんですけども、うん。ね。まあ、一回走らすたんびに、こうやってね、綺麗にメンテナンスしないといけないっていうのが、まあ、オフロードの、ちょっとデメリットというか、まあ、そんな感じでしょうかね。まあ、一回走らせたら、これ、ギアのこれ、クリアランスなかなか出ようんじゃないですかね。うん。馴染んできたと思いますね。はい。ということでね、今回はですね、TTMA EG タイプをですね、オフロード化してホットショットのボディをつけてね、外でミニ四駆を楽しんできましたね。またね、機会があったらこういうね、オフロード動画っていうのもね、ちょっとね上げていこうかなと思います。はい、ご視聴いただきありがとうございました。またね、次回動画もお楽しみください。